じゃあ、ゴミありもあるからね。はい。じゃあ、まーちゃん、はい、ちょっと下がって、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 待てよ。待てよ。待てよ。待て。待て。はい、よし。思いっきり手で押さえてるやん。ちょっと待っていうか、行かれへん手で押さえてるから。座り。待て。かわいい。伏せ。はい。待て。待て。よし。ここは関係ないとこ。かわいい服。マルチしょぼんちゃん。マルしょぼんと。ビクビクしてビビっている。すごいちゃうからビクビクしてる。他のワンちゃんね犬見知り系に追いかけられる。ダメか。あかんか。やめとこうか。あ、ほら、冷たいな。
めっちゃ興味津々。慣れないな。ダメです。見ときに回ってるのな。あられ。だって走っていいので走んないのよね。これが2階から下降りて走ってるもんな。だからあれあれそばにやってくれてます。どうしたのかな。お座りしてるけどねえ、マイペースやね。あれ母ちゃんトライだ。じゃあよその子が来てなあ、寄ってくれてるやん。お友達遊ぼうって。帰ってきたんかいな、お前は。でも普通人間が食べるワンタンピザが500円であるっていう一緒にな食べれるようにテイクアウトできませんか。ワンちゃんにアレルギーや。あ、これはワンちゃんのピザなの。買って帰れない。高級ピザ。人間の食べるやつははい、お待たせ。